まずどうも、ちさきです。本日はマイケル・ジャクソンの生誕祭です。彼のショートフィルム、ブラックオアホワイト。こちらの後半部分で出てくるハットを練り切りあんで作ってお祝いしたいと思います。This record is dedicated to all lovers of the 808. Yeah. This record is dedicated to all lovers of the 808.
いかがでしたでしょうか。少し大きめに作ってみんなでパーティーしてもいいんじゃないかなと思います。よかったら高評価、チャンネル登録、ベルマークの通知もよろしくお願いします。それではまた次回、ありがとうございました。